今回はお客様の材料で栗で濡れ縁用の板を製材していきます。今手で触っているのは結構細いですね。こちらは少し太いです。今回これが一番細いですかね。この細いのも引いていきます。先の方は結構曲がりくねってて細いですね。今矢印が出ますが、まずこの栗から製材を始めていきたいと思います。今回の身幅だと一寸の四寸程度の板を製材していきます。栗だとどうしても反りが強く出やすいので、今日は子供たちが休みなので押さえるのを手伝ってもらってます。まず両側を落としていきます。両側も一寸に挟んでいきます。そしてこの後横方向に製材の方が進んでいくんですが、栗って結構他の動画でも出してますが、パカッとかピキッとか弾きやすいんですね。ただ板にした時になるべくそれを防ぐのに順番に力ですね、木の内防力っていうのがあるんで、それを少しずつ切り離してなるべく板にした時ですね、割れがこう出ないようにしています。でもなかなかこれ完璧っていうわけにはいかないんですが、順番に取ってます。今この辺をちょっと今考えて止まってましたね。あの辺多分動きが出るんですよね。そこら辺をちょっと当てながら修正したりしていきます。間の画像をカットしているんでもうすぐ反転が終わってますが、まずこれで両側を製材していきます。今度は横方向を製材していきます。リクを貼っとけばいいんですが、ちょっとやり方よくわからないので探してみてもらえるとありがたいんですが、これ栗真ん中方向をノコ入れすると、ほんとねパカッとかノコより先にピキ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 、ちょっと帯ノコできっかけをこの花のところに入れると全体的に割れがどんどん広がっていくんですが、今回は一寸の幅の一寸の厚さですねの板を製材していくので、今順番にノコを入れて板をノコ入れしてますね。これで一寸の板を引いていくんですが、真ん中を割らない代わりに今子供が一生懸命押さえてますが、あっちが結構反ってくるんですよね。今引き割った時に こっち側がポンって跳ねましたね。次に動画つながってるかな、もう一枚こう引いていきます。で今このあともう吸い込む慣れたもんで、ここフルパワーでこのあと押さえるの俺が待ってて押さえてます。引き終わるとこっち側がポンって出ますね。あんだけ中に応力が出ます。逆にあんだけシーソー的に弾けるので真ん中のとこはこの引きながらもむくっています。なのでノコ入れしてこの辺ですね、この辺はちょっと身厚なとこが出る感じですね。ポンと、で大体真ん中まで行くとこれが少なくなって、動きですね、死ぬ気したのと同じようになるので動きがちょっと減るような形ですね。もう一枚新がかりんとこが引いてますが、息子が押さえてパカンと
結構ねちょっと照りがつくような形ですね。最初に切り落とした一寸の目厚の板を今先頭で乗せてます。これの幅詰めをして最初の矢印で示した一本の製材が完了していきます。近いところにカメラを構えてセットしているので長さがそれなりにあるように映像では見えますが、これ4尺5寸ぐらいの長さですね。結構短尺です。クリーン長くやるとさっきのあの反りですね、あれを押さえてるのがちょっと大変になったり、さらに身厚に違いが生じるので、なるべく実行寸法、今回はぬれ縁なんでそれの実行寸法をご依頼主さんに聞いて、それに近い寸法までカットして丸太を製材している形です。幹がもう少し大きめでしたら真ん中のとこで胴割りをして全部反りを出して、それから製材するとああやって押さえる必要がない、もう最初に動きを出してしまうので、あの引きやすい状況にはなるんですが、このくらいの幹だとどっちにしようかいつも悩みどころです。胴割りをしてしまうとその時に大きく反りが出るので、それを修正しながら引いていくと取れる枚数が2枚程度今回の幹だと減ってしまう形になります。今回は、まあ、あの端から幅詰めした形です。次にこの最初にあのくねくねした細いのですね、それを製材していきます。実行寸法を聞いていたので中から3分割にして切り出して準備を完了したところです。台車にセットして製材を始めていますが結構細いですよね。映像だと近めにやはり撮っているのでそれなりの長さに見えますが、4尺弱くらいの長さです。当初の製材機だとこの古い方のタイプの製材機はあの短めのところにマストをいくつも後で追加で並べてあるので、この短尺の方の製材は全然いけますね。今両脇を引いて、これからあの平板を引いていくところです。こちらも胴割りをして癖を抜くってことがこの幹の形だとできないんで、端っこから一枚一枚引いていってるんですが、どうしても芯絡みが出たりこの真ん中のむくりが出るので今ちょっと舐めてますね。舐めるっていうのはもう一回気持ちいい寸法を出して、さっきの製材面をあの綺麗にして引き曲がったところを修正しています。でもう一枚取って、これも息子が今向こうでがっちり押さえてますが、
本芯のとこをクリアしたんで、今のはあんまり照りが出なかったですね。ただこの残ったのはやはり真ん中がちょっとこうやって当たりが出て、反りが出てる形です。これももう一度反転して椅子の板に一応幅をちょっと使えるかどうかわかんないですけど、こんな感じですね。反転してノコを入れていきます。反転して椅子に一回詰めたんですが、やはりむくりがちょっと出ちゃうので、さらにもう一回反転してこの反ったとこですね、そこをもう一度当てて修正引きをして、で1本目の作業が完了ですね。身のところがかなり薄くなったんで、かなり反りが出てきたんですね。今それでかなりペースダウンして、今どうしようか考えて一回バックで戻ってます。真ん中のところが今の板はかなり出ちゃったんで、後で手ですね、手でやる方のバンドソーで修正をしておきました。クリは結構癖があって弾きにくいことは弾きにくいんですが、やはり弾きにくいって材料は使用するとあれですよね、やっぱり腐りにくいとか、なんか際立った特性を持ってる樹脂が多いような気がします。
制裁の方が完了しました。最後に引いた小径のというか枝サイズくらいの細いのですね、それを見てみましょう。真ん中がちょっとこれちょっとやっぱ厚いですよね。でこの左側のはちょっと薄めで、ここら辺がまあだいたい30が出てますが、やっぱりかなり抑え込んで引いてはいい、抑えたりしてるんですが、やっぱちょっとミニ厚にラフ状況だと下がりますね。一応入れたとこは30なんですね。これちょっと陰で見づらいですが、で一番端っこのやつが30、真ん中が抑えきれなくてやっぱり35くらいありますね。これ後でちょっとバンドソーで調整しておきました。今妻が積んでますが、他のところも自己寸法の方になるべく切って、あのグイッて曲がっていくのをなるべく抑えて引いてみた形です。栗はどうしてもラフ状況だと寸法に多少差があるのはご了承ください。